皆さんこんにちは、クラシックギタリストの高橋義忠です。私ね、健康には十分注意しているつもりでしたけれども、昨年末2022年の12月に、体調を崩しましたね。それでまたね、そういうことをしたくないので、その反省を込めて、この動画を作っているんですけども、結局ね、なんで体調を崩したかというと、食べ物ですね。食べ物に当たったということです、簡単に言うと。それで、そういう食べ物に当たって体調を崩したというのが、近年では3回ありまして、ちょっとその話をね、今日させていただきます。はい。1回目は2012年のインド旅行の時です。はい。で、インドはホテルとか一般的なレストランでの食事と屋台出店の食事とあります。で、レストランの食事は日本と大して物価は変わらない、1回1000円ぐらいなんですけど、屋台だと1回10円ぐらいでお腹いっぱいになれるんですね。100円、極端に言うと100円あれば絶対お腹いっぱいになれるということで、その雰囲気につられてですね、屋台で食べていたんですけれども、その屋台の出しているものは毒だということでは決してなかったんですけれども、使っているこう油とか水の質がちょっと良くなかったでしょうね。はい。それでお腹当たってしまいましてですね、その日の晩は、寝台列車で、移動だったんですけど、本当にしんどくてですね、もう1時間ごとにトイレに行ってゲーゲー吐いたりしてですね、もうお腹にあるもの全部出し切るというくらい本当にひどかったという思い出がありますね。屋台の食事に当たったというのがこれね、1回目です。で、2回目はですね、2020年の3月です。で、2020年の3月に、うちの近所に、お店なくなったんですけど、クイックカレーという店があったんですね。クイック。ね、早く作れますよと。で、オープン記念で、そのクイックの名前に関して、9円でカレーを提供しますということで、安さにつられてですね、行ったわけです。どういうカレーかというとですね、びっくりしたんですけど、完全なレトルトカレーでした。はい。お客さんの目の前でそのレトルトの容器からこうカレーを絞り出すのを私初めて見たんですけども。で、全然クイック、早くもなんともなかったんですけど、むしろ遅かったんですけれども、出されましたと。で、食べてみるとね、その油がね、どうも匂う、変な匂いがする。なんか食べ物の油っていう感じがしないんですね。で、美味しくない。でも、せっかく来たんだしなということで無理やり食べたらですね、次の日からお腹を壊しまして、体調を崩して、しまいました。もちろん二度と行くかというふうに思っていたんですけども、やはりそう思ったのは私だけではないようで、先日ね、お店も閉店ということになりました。それで、今回の、2022年12月、何でお腹を壊したかと、私、物をね、取っておきました。こちらです。オーツ麦の、クッキーということです。で、これうちの近くに西友というスーパーがあるんですけど、そこでサイズの割にはこれ160円ぐらいで売ってて、割と安かったんですね。だから全部、インドもそうだし、クイックカレーもそうだし、クッキーもそうだし、全部、安さに惹かれてしまったというところが共通ですね。はい。で、なんか体にこれ良さそう、一見良さそうに見えるじゃないですか。食べるとね、簡単に言うと私にとっては美味しくない。美味しくなかったんです。
でもせっかく買ったんだしっていうことで数個食べたんですね、無理やり。そしたらなんか次の日からなんかちょっと寒気みたいのを感じてきて、で結局まあ、寝てしまったと、ね、ダウンしてしまったということです。はい。だからやっぱりね、こう食べ物が人の体に与える影響っていうのはこう大きいなというふうに思いますので、仮にお金出して買ったとしてもね、お口に合わないなと思ったらもうとにかく食べるのをやめるべきだなというふうに思いますね。ちょっともったいないかもしれないけど、とにかく口に合わないものは食べないね、いうのをまあ心がけると、そういうアクシデントは回避できるんじゃないかなというふうに思います。はい。であとは私どうやって治したかっていうと、やっぱりこう体の中にそういうまあ異物というか体に合わないものね、ものがあるということだったので、しばらくはこう何も食べないで、それが排出されるのをとにかくもう待つしかないんですね。はい。汗だったり排泄物だったりでこう、流れ出るのをこう待つとね。で胃の中を一回空っぽになるのを待つとね。そうしたらこう時期に落ち着いてきたので、まあ良かったんですけれども、まあとにかくね、皆さんにおかれましてはこういうことをないようにね、口に合わないものは口にしない、ちょっと食べてあれまずいなと思ったものはね、それ以上食べないように、気をつけて、今年1年、健康にお過ごしください。参考になれば幸いです。それではさようなら。